金麦研究所またやりますね。明日の1月22日の20時、22はですね、僕のエンジェルナンバーになっております。はい、1月22日22、僕のエンジェルナンバーの、日にですね、この22はね、ちょっと意味深なんですけど、そう、僕のファンの人からですね、吉谷さんって22ですよねみたいな。で、ソウルワールドだったかな、ディズニーがその作った映画の最新かな、なんかソウルワールド、魂の話の世界の話があって、そこに出てくるのが22なんです。吉田さん、これ、はい、あ、そう、その動画この YouTube の下に入れときますよ。まあ実はね、結構ね持ってますね、僕多分。まあちょっとずつですけど、僕ねちょっとずつ降りてきてますね、ちょっとずつ。なんか最近ここのほくろもちょっとでか、第三の目もちょっと大きくなってきたんじゃないかなっていう、昔に比べると。ちょっとずつ降りてきてますね、多分。そんな話はどうでもいいよって話かもしれないですけど、お前。はい、今回は、ブログでファンを作る方法ね。まあ、これに興味ないと。お前とお酒ね、飲みたくねえよという方多いと思いますので、無料講義いきたいと思います。ブログでファンを作る方法。これね、最近僕、今年になって、まあ、去年ね、吉谷拓郎公式ブログっていうのを、まあ、出筆をね、毎日書くぞと。これから10年書いてあるみたいな感じで、まあ、始めたわけなんですけど、去年の元旦から。で、まあ、ずっと書いてます。まあ、1年300、去年はうるう年、まあ、366日書いて、まあ、今月もずっと書いてますけど、で、プラスアルファ今年ね、プラスアルファ今年なんと R34 マガジンっていうね、ブログ、こちらもまた再開始めました。でもここはね、まあ、今はちょっと、アドセンスの申請通すために毎日書いてるんですけど、ここもやります。そう。でね、書いたんですよ。そのブログでファンを作る方法っていう、その、ね、R34 マガジンのブログでも書いたんですけれども、まあ文章じゃね、ちょっと伝わらない部分もあるので、まあ噛み砕いてここでお話ししようと思います。要は、まあ僕なんかはね、吉谷さんみたいなね、吉谷さんは顔出ししてね、そんな T シャツ着てね、そんな T シャツでやってるからちょっとエッジ立ってるからあれじゃないですかと。そんな顔も出したくないし、顔も出したくないし、そんな T シャツも着たくないし、喋れませんと。ね。なんで、そんな僕がどうやってファン作っていけばいいんですかと。要は文章でね、文章でファン、まあブログって文章じゃないですか。だから僕はブログ運営してるんですけど、まあ多分ね、ほとんど顔出してないですね、ブログは。うん。ブログはまあ見てもらえば、もう吉谷拓郎公式ブログも写真 1ミリもないんで。あ、インスタのやつはちょっと、ありますけどね。まあインスタも僕顔出ししてないんで、まあ、YouTube だけ、YouTube でね、僕はもう YouTube でこんだけ顔出しして名前もさらしてるんで、もういいんじゃねみたいな。ただね、R34 マガジンは顔は出してくけども、必ずこれを入れようかなと。黒。これアルファンのね、アルファン日記をね、パクってね、もう全部、入れていきます。R34 マガジンは写真を使ったりとかもするブログにするので、その場合は、アルファン日記をパクってね、もう全部こう、点線入れていきますよ。まあそういう感じでやっていきます。で、文章でどうやってファンを作っていくのかって話なんですね。を作ると。で、そもそもね、ファンができるロジック、ファンができるロジックって何なんですかって話ですよね、そもそも。まあ文章なんだけども、このファンのロジックって何なんですかと。ロジック。ファンができる時のロジックって何なんですかと。これはね、完全に、あれなんですよ。どんなキャラクターなんですか、これだけです。どんなキャラクターなんですかっていう。どんなキャラなんですかと。もうこれにつきます。例えば、ワンピースのルフィがめっちゃ好き、ルフィのキャラがめっちゃ好きやねんだったりとか、ネズコがめっちゃ好きとかね。ネズコみたいな。あ、ちょっと僕、ね、鬼滅の刃言うちょっとよくわかんないですけど、ネズコですよね。ネズコ可愛いとかわかんないですけど。だってネズコ喋らないですよね、確か。ネズコだってここになんかちくわじゃねえか。なんか竹かなんか加えてるだけじゃないですか。
何も喋んないですね。えおいってだっただけな。まあまあいいや。だから僕はね、悟空が好きなんですけど、だからどんなキャラなのかっていうのは大事なんですね。で、世の中で、まあこれ本バカ売れして、バカ売れしたわけなんですけど、伝え方が9割みたいなね。伝え方が9割みたいな。はい、このあるじゃないですか。だから文章をどう書いていくのか、どう書いていくのかが全て、まあ、9割みたいな。伝え方が9割。はい、これは否定します。はい、否定ですね。はい、否定。伝え方が9割ではありません、僕の持論で言う、僕の持論ですよ、ね、別にこの本を否定してるわけじゃなくて、僕の持論として伝え方が9割ではなく、もっと上のフレーズがあるよと。それはどんなキャラが何を伝えてるのかっていう、これが全てです。これが10割だと思います。どんなキャラが何を伝えているのか。例えばめちゃめちゃ分かりやすい例で言うならば、偉人の格言とか名言あるじゃないですか。じゃあイーロン・マスクが言った言葉があるとするじゃないですか。じゃあイーロン・マスクがね、今多分日本、世界でトップで、お金持ちのイーロン・マスクさんですね。テスラの株が暴騰して、今イーロン・マスクの、総貯金じゃないな、何兆円ですね、国家予算みたいなね。じゃあイーロン・マスクが言うじゃないですか、ね、同じ言葉 A っていう言葉を言うじゃないですか。 A っていうのを、 A っていう情報をね、イーロン・マスクが伝えるじゃないですか。 A っていう情報ね、イーロンがね、イーロン・マスクがね。じゃあこの A っていう情報をホームレスの人が言ったらどうですか。伝わります？めちゃめちゃ伝え方が9割ですよね。じゃあめちゃめちゃホームレスの人が伝え方うまかったとしても、これって伝わり方ちゃいません？イーロン・マスクが同じ言葉を言うのか、ホームレスがね、酒飲んでね、みたいな、こんなんなってる人ね、よくたまにいますよね。こんなんなってる、この人がなんかこの人がですよ、この状態で酒飲んで、こんなんなってて、お前めっちゃ働かないとあかんねんみたいな、成功するためにはね、休みなく働かんとあかんねんみたいな、伝わります？でもイーロン・マスクはね、起業したらね、150時間ぐらい働けと、1週間休みなしやと、はいみたいな。同じこと言ってるんですよ。同じこと言ってるんだけども、誰が言うかによって伝わり方が違うってことです。大丈夫ですよね。で、僕ブログに今回書いたのが、ルフィの話を出したんですけど、ルフィがね、海賊王になるぞっていう、ルフィというキャラクター設定でそのキャラを理解していて、ルフィが海賊王になるぞって言ったら、もうなんかルフィっぽいなみたいになるわけですよ。もうそのキャラが分かってるんで。じゃあ静香ちゃん、ドラえもんに出てくる静香ちゃんが、私海賊王になるのって言ったら、なんかちょっと違和感ありません？静香ちゃんがね、いや静香ちゃんはお風呂入っとけと、いや静香ちゃんの一番の見せどころは、まあ、いつでもお風呂入ってる。ここでしょ。のび太くんがファーってワープして、静かキャーみたいな。静かちゃんの味とするならば、お風呂シーンですよ。お風呂シーンで静かちゃんが、なんか歌ってるとかね。そしたら伝わりますよ。セクシーな感じで。ね。どうすか。だから、どんなキャラが何を伝えるのかが、めちゃ大事ってことです。OK ですか。つまり、キャラ設定が全てなんですよ。キャラ設定が全てです。だから文章を書くときに、自分はどういうキャラなのかっていうキャラ設定をしてる人がほんと少ない。めちゃくちゃ少ない。なぜならばほとんどの人がキャラ設定をせずこっから入るんです。文章の書き方ね。文章の、まあ、伝え方から入るわけですね。文章の書き方、いや誰が言ってんのって話じゃないです か。ここ設定せんとあかんんですよ。キャラ設定。だから僕も YouTube も動画もそうなんですけど、作ってますからね。
どうもーみたいな作ってるわけですよ。僕さんまさんちゃいますからね。僕はもうどちらかというと岡村さんナインティナインのカメラが回るとキャラを作るっていうね、そういうタイプなので。でもキャラを作ればキャラじゃなくてもキャラにできるんですよ。だからもう役者って僕は、まあ、もっと言うならば役者、役を演じろって話ですね。わかります。どんな役なのか、どんなキャラなのかっていう、まずこれを設定する。だからここで僕がすごいなと思ったのがやっぱ柴田さんですよね。もう本当柴田さんすごいなと思って、もうプロこれ本当にプロだなと思ったのが、あの 金魚をさばいてのリスナーさんとのやり合いですね。金魚をさばいてそれはダメなんじゃないかみたいなね、めっちゃ論破してるんですよ。で論破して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 最後の最後でなんかそのリスナーの人がね、柴田そろそろちょっと謝んないといけないんじゃないかみたいなねだよな、そうだよな、もうそろそろ謝らないといけないよなっつってうわー土下座するわけですよ。で土下座してからのウィーっていうね、今どんな気持ちみたいな今いや謝ったらどう思ったでしょうみたいな、あこの人プロだなと思いましたね。マジでかなり前の動画ですよ。それ多分ね 5,6 年前ぐらいの動画なんですけど、まあ僕5年ぐらい前に柴田さん知ったんで、あもう徹してるなと、人の気持ちを嫌にさせるキャラにめっちゃ徹しとるやんみたいな、マジプロだなと思いましたね。だからリスペクトしたんですよ。あこの人ほんとぶち抜いてキャラ設定完全にしてるなと、うん、だからそのキャラ設定っていうのは超大事です。 で特に、まあ、顔を出さないわけじゃないですか、ブログなんていうのは。だからいくらでもできるわけですよ。だって顔を出さないですよ。だから僕なんかゴーストライターでやってましたから、なんや、まあ、そもそも僕がいないんですよ。えそうですよね僕の顔もないし、僕という吉谷拓郎という名前もそこに存在しないです。その人のキャラで書くわけです。だから僕がよくゴーストライターでやってた時にどういうふうにやってたかっていうと、めちゃめちゃ聞きます、質問しまくります。なんかプロモーション入る前とかは、まあその打ち合わせとかするわけですね。でそこで何聞いてたかっていうと、小学校の時何やってたとかね、小学校の時何やってましたかとか、あと恋の話とかね、恋だいたいプロモーションの会議とかでどう売り上げを上げるかっていう話じゃないですか。大体はね、どう売っていくかとか恋の話とかね、あとはなんか小学校何あったとか、今までどういう経験してきたとか、どんな失敗してきたとか、まあ、そこら辺は、まあ、一般に聞くかもしれないですけど、なんかそのプライベート、この人の〇〇さんの、もうちょっとインクなくなってきましたね、〇〇さんっていう人物はどういう人なのかっていうのをここでめっちゃリサーチして、自分の中で、あ自分はその人生は歩んでいないけれども、あこの人はこういう感じで生きてきたんだなっていうところの人物像をしっかり明確化して、自分の中でその人が書かないんで、自分の中でこの人はこういうキャラなんだなっていうキャラ設定をするわけですよ。だからまずは書きやすくなります。わかります。だから例えば、まあ、これイメージできると思うんですけど、ちょっとイメージしてくださいね。イメージしてくださいね。自分がジャイアンという、ジャイアン知ってるでしょ。多分ジャイアン知らない日本人いないと思うんですけど、俺はジャイアン。でジャイアン知って大丈夫ですよね。ガキ大将ジャイアンね。じゃあジャイアン、いやキャラ設定ね、ジャイアンジャイアンっていうキャラ設定したら文章の書き方変わりません？じゃあこれのび太くんっていう設定したらどうですか？え文章の書き方変わるでしょ。ジャイアン、俺はジャイアンっていうキャラ設定した場合、書き方絶対変わりますよね。じゃあのび太くんっていう設定したらのび太くん風になりません？書き方が。ですよね。大丈夫ですよね。なんかジャイアンっていうキャラ設定してるのに、のび太くん、のび太くん、ちょっと困っちゃったから助けてくれないみたいな文章書きます？まあまあ書かないですよね。おいのび太、おいのび太、俺の歌を聴けみたいな話ですよね。俺のリサイタルに必ず来いみたいな書き方になるじゃないですか。どうですか。それはなんでそういう書き方になるかっていうと、明確的にキャラ設定をしているからです。で今頭の中でジャイアンっていうキャラ設定は明確化になっています。のび太っていうキャラクター設定は明確化になってるから伝えやすいんですよ。
だけどこのキャラ設定が明確じゃなかったら X だったらどう伝えていいか分かんないんですよ。分かります？だからこの X をどういうキャラにするのかっていうのをまず決めることです。本当にだ結構ね、まあ僕もブログの書き方っていう講義もいくらでもできるんだけれども、これ結構有料だな、もはや。まあいっか、これちょっと売れるな、有料だな、まあいいや。もう結構大事ですから、めっちゃ、てかこれ教えてくれる人もあんまりいないですからね。しかもだいぶ分かりやすいと思うんで、これ結構教えてくれ、なんかペルソナのペルソナとはとかね、なんかそういうなんか難しい感じでみんな書いてるじゃないですか、説明するんで。まあまあまあそういうことです。まあ話脱線して戻しますけど、キャラをまずブログでね、特にブログなんかはね、顔が見えないわけですよ。だからキャラつけたい放題です。キャラなんかは作りたい放題だって、顔も出さないんですよ。しゃべるこのウィーとか、このなんかこういうのも何もしなくていいんですよ。だからいくらでもキャラ、架空のキャラ作れるわけですよ。わかります？で、大事なのが結局そのブログとかでね、そう収益化したいわけじゃないですか。お金を稼ぐってことですよね。え、大丈夫ですよね。じゃあキャラを作ってファンを作ったら、ファンは お金を落としませんって話ですよね。え、ファン作れたらお金稼げるでしょって話ですよね。え、ファンがいるのにお金が稼げないってことありえます？もうもしそれがあるんだったら、ファンクラブにお金を払う人は誰一人いないですよね。ジャニーズのファンクラブでお金を落とす人一人もいないってことですよね。ファンはお金を落としやすいですよね。もちろん 100% ではないですよ。 100% お金を落とすってわけではないけども、ファンを作れたらお金を落としてくれやすいですよね。つまりじゃあファンを作るためにキャラ設定は確実に必要ってことです。だからね、この前ね、僕ね、R34 マガジンのブログはどういう感じで僕運営しようかなと思ってるのが、このアルファンっていうね、アルファンっていうのもマジです、もう昔から知って、もう中学もうほんとね、ブロガーの鬼です、ね、だって中学校からブログしか書いてないんですよ。中学生からこんな神でしょ。中学生からずっとブログ書いてるんですよ。でまあ、今止まってますけど、今もなんかハンバーガー会社に入社してるんですけど、まあ、YouTube とかもね、めちゃめちゃ YouTube もたまにアップするんですけど、アルファンさんね、マジで個性的ですね。あれはアルファンしかできない。でもうこの僕びっくりしたのが、アルファン日記ね、この前、まあ、久しぶりに見たんですよ。で見たらね、10年前の記事ですよ。10年前に書いてる記事で、なんか YouTube か Twitter か分かんないですけど、なんかでそのアルファが昔日記やってたっていうのは知ったんでしょうね。でその行き着いて10年前の記事にコメントが書いてあって、今でしょ、2021年コメントが書いてあって、今から全部見ますみたいな、今からマジでみたいな、え、10年前にやった労働が、え、自動で回っとるやんみたいな。アルファン君で、アルファン君すごいんですよ。エッジがもうキャラ設定がすごいです。アルファン君はね、キャラ設定がもうバシッと、めちゃおもろいキャラ設定してるんで、だから昔は動画なかったですから、そのブログでブログとか写真で表現していくしかなかったんですよ。キャラ設定っていうのは文章と写真でね、だからまあなんだろうな、このキャラ設定をどういうキャラ設定にするのかっていうのをまず考えてほしいですね。文章を書くときは。で、考えないといけないのは、このキャラを作る上で、考えないと絶対いけない、外しちゃいけないのが、キャラを作る上で、絶対外しちゃいけないところですね。絶対外してはいけないところ。何だと思います？キャラ設定する上で、キャラを作る上で絶対外しちゃいけないところ。それはこのキャラクターの持ち味、もっとこれを言語化するんだったらセリフです。セリフ。
もっと言語化するんだったらね、このキャラが、だ僕だったらね、あのどうもーみたいな、その R34 マガジンはどうもーから入るんですけど、そのセリフですよね、そのキャラが持っているセリフです。だからルフィで言うならば、ルフィが海賊王になるぞっていうセリフを持ってるんだけども、これを他のキャラクターが言ったらあんま入んないですよ。わかります？っていう、それを定着させてるわけですよ。だからそれはセリフで定着させてるのか、キャラから定着させてるのか、もうぐちゃぐちゃなんですけど、だからこれセリフですね。どういうセリフ、どういう言葉遣い、どういうセリフ、それが持ち味というかね、これを文章でどう表現していくかっていうセリフですね、うん、あの言葉遣い、あの表現方法、うん、っていうところを意識してほしいです。でこれで分かりやすいのが、僕はあの竹花さん、僕ねこれね 7年前かぐらいに見つけ、8年前か相当昔に見つけたんですけど、あのガチンコファイトクラブで竹花さんっていう人いたんですけど、その人が、まあ、竹花さんが書いてるかどうか分かんないですよ。だけど竹原慎二のボコボコ相談室ってあるんですよ。でこれブログみたいな感じであるんですけど、竹原慎二のボコボコ相談室、ボコボコ相談室、これめちゃくちゃ面白いんですよ。もう痛快、何かっていうのもうボコボコなんで、まあ、コンセプトがボコボコね、コンセプトがもうボコボコで、竹原さんのキャラクターもボコボコになるんですよ。だからもうボコボコ相談してたんですけど、なんか悩みが来るんですね。この悩みに対してもう一撃で切るっていう一撃で切っていくんですよ。ちょっと、ね、竹原慎二さんちょっと読みましょうか。ちょっとこれね、めちゃくちゃ面白いんですよ竹原さんの、まあ、最近見てないですけど、竹花慎二ボコボコ これですね、はい、竹花慎二のボコボコ相談室、これパンチ、こう僕好きですね、これこれめちゃめちゃ好きなんですけど、ちょっと何個かちょっと読み上げましょうか。じゃあこれ最近のやついきましょうか。じゃあ竹原慎二のボコボコ相談室、はい。10年間無職なのは家庭事情のせいなのに言い訳にしか取られない。私は大学卒業後10年間無職です。就活や公務員試験を受けたのですが、親父がなんとか工作をしてお釈迦にしました。親父は私の幼少時期はいじめ、子供の時はよく殴られました。知り合いから親父のせいにするなとか家庭事情を話すと言い訳ばかりするな、就職選びに家庭事情というのは非常に非常識だという就職しないことに対して怒られてばかりです。5年ほど前は公務員試験を受けないようにしていたのですが、特攻の母親の看病のため地方に就職できない状況に相談しした知り合いは、就職してないものが地域で、なんか理由関係なく生意気だと、転居しなければいけないのでしょうかね。母親を殺すのかと言いたいところでしたが、親父は母親の世話をするところは暴力を振るだけ何もしませんでした。家庭事情を話しても言い訳にしか取ってくれない知り合いに何か言ってください。それと私はどうすればいいでしょうか。これね、これどう答えます。これは叩いてる感じじゃないけどね、キャラ出てるね。だからそう、まあね、10年間無職で、まあそのまあいろんなね、他の人は家庭の事情で、ね、分かってないと。だけど言うと、まあお前人のせいにすんなとかね、まあ僕もね結構言うわけなんですけど。いや竹山さんいいっすねこれね。なんて言ってると思います。羨ましいわ。羨ましいわ。そこかみたいな。お前親の収入で食わせてもらってるんだよな。10年間仕事が見つからない、つまり10年間働いてない、暴力親父と床の母のせいでやりたいことはない、つまり やりたいことはやれることはやってこなかった。ネットもできるマイナーなあのこのブログを見つけ出し相談も送ってきてくる、なんだって情報入るし小学生の憧れに YouTuber になる環境はあるんだよな。しかし動かず考えず大学を卒業させていただいた上に
雨風しのいで飯が食えている、面倒のいいご両親を養ってもらって幸せするじゃないか、そんな理想の環境で7年って他のニートの皆さんに申し訳が立たんぞと。要はいや、まあ、なんだかんだ言ってもタダで生活できてるやん、めっちゃ羨ましいみたいなね。いやこの切り込みいいっすね、羨ましいわみたいなね。10年間働いてなくても飯食えてんだろと、雨しのいでんだろみたいな。だけど伝えるポイントは伝えてるんですよ、この文章の中でね。あの今だったら何でもできるよねと、うん、そうだから、あの、まあ、それも伝えてる、伝えながら、いい、これもういいジャブっすね、もうボディーブローかわかんないですけど。まあ竹原慎二のボコボコ相談室、これマイナーなのかな、はい、これねかなり昔に見つけたんですよ本当に。いつだこれ、一番初期ってどれぐらいの日、これ投稿日って載ってないのかな、投稿日、あ、8年前にコメントついてますね。だから本当5、6、7年前にこれ見つけたんですけど、いやマジ神だなと思いましたね、このボコボコ相談室。めちゃめちゃおもろいやんみたいな。そう。だからまあキャラ設定ですよね。だからこれ竹原慎二、まあブログの設定のコンセプトもそうだし、竹原慎二のキャラもそうだし、わかります？で竹原慎二がそれを言うからおもろくなるわけですよ。でこれブログにも書いたんですけど、あの牛丼の話をしました、ブログで牛丼の話してるんだけど、例えばですよ、ガクトさん、ガクトさんとかローランドさん知ってますよね、まあ、だガクトさんもだいぶ有名だし、ローランドさんもまあ去年一昨年あたりからまあバーンって出てるんで、ローランドさんも知ってる人多いと思います。ガクトさんもね、ガクト ローランドさんは俺か俺以外みたいなね。だけどこのね、ガクトさんとローランドさんのキャラがあるじゃないですか、ガクトさんとローランドさんのキャラがあります。じゃあこのキャラで案外吉野家ってうまいねと、今日吉野家食ってきて案外うまいねみたいな、じゃあ面白くないですか、このキャラで吉野家食うとうまいんですよ。あの、面白いんですよ。ね。もうギャップですよね。わかります？だけど、普通の人が今日吉野家で食べてきましただったらつまんないですよ。申し上げますね。普通の人が今日吉野家で食べてきましたって、ただこれ言ったらつまんないんだけども、キャラのエッジがしっかり立ってて、このギャップがあれば、ここに吉野家を食べるだけで面白いんですよ。え、あのローランドさんも吉野家で食べるの？っていう。マジで？みたいな。めっちゃ庶民的じゃんみたいな。わかります？これこのキャラとこの関係、このキャラ設定とここのギャップがめちゃ大事です。ここが萌えポイントです。萌えポイント、ヒカキンポイント、萌えポイント、萌えポイント、萌えポイント、楽天。わかります？この萌えポイントを作っていきましょう。まあまあまあ、なんだ、もうこの辺にしとこうか。まあいろいろな概念あるんですけど、まあキャラ設定をして、であとはそのキャラクターに応じたセリフですよね。それも自分でいろいろそれは考えていただいて、やっていただいて、あと統一感ですね。統一感、だから柴田さんの話も出しましたけど、そのキャラだったらこういうセリフみたいな、こういう言語みたいなのを、統一感を出していくっていう、これはもうあのやっていくと。でもっと上級の話をすると、最初は統一感を出していくんですね。そのファンを定着させる、ファンを定着させる、ファンを作る上でこの統一感を出して定着させていくんですよ。でもこの圧倒的なファンができてくれば、ぶっちゃけもう関係なくなります。何やっても OK です。ぶっちゃけ何やっても OK です。まあこれがね、柴田さんが分かりやすいかもしれないですね。もうファンがある程度できて、なんかあのもう何言ってもな、あでもな、これもギャップ入ってるな、なんかあのキャラ設定で真面目に話すとめっちゃ高評価つくみたいな、うん、でもあのキャラ設定、あのベースがなくていい話してもあんま伝わないですよ。その人の気持ちを嫌にしてきてるキャラからの、ずっと定着してるけどもポッとね真面目に言うみたいな、なんかかっこいいなみたいな、
こいいな柴田みたいになるわけですよ。だ僕も実はこのギャップっていうのは結構使ってるんですよ。何かっていうと無料と僕有料の商品、まあこれも何かで言ったかな、これは無料と有料を意識してるのがあって、これ青汁王子も言ってたような気がするんですけど、なんだっけな、要はあのここの落差ですね、ここのキャラのとここの落差、まあ、あのこの情報ですね、これが伝わる、これ伝えるじゃないですか、これ伝えるですね、伝わる情報でキャラ、じゃあここのあのここに広がれば広がるほど、あ広がる、どう表現すればいいんだ、まああのガッて伝えるっていうか、もうグッて伝えるというか、うみって伝えるというか、そのえぐるというかね。でそれってなんでこのうってなるのかっていうと、ここの落差なわけですよ。だから先ほどもちょっと説明しましたけども、まあローランドさんとかガクトさんが結構吉永うまいねみたいに言うと、なんかその落差があるんでグッて伝わるじゃないですか。ということはこのキャラクターをね、僕の場合は落としてるわけですよ、わざと落としてよもーみたいな、もうわざと自分をもっと下に落とすわけですよ。で下に落として有料買ってみるとめっちゃ真面目に話してるみたいな話ですね。だからここに萌えポイントがあるわけですよ、ここに萌えポイント。であとはまあ僕基本的にね、このね無料講義とかあんまり取らないじゃないですか、まあ、ひたすらなんかマインドの話ばっかり、なんかカメラに向かってね適当に喋ってるだけなんで、でこれも毎回そのなんだあの割合ですよ、まあ、最近ちょっとこの講義ちょっと多いですけども、あの勤務研究所番宣するためね、勤務研究所番宣するためにちょっと無料講義多いですけども、基本1万7000本の割合の中ではホワイトボードを使わずただ喋ってるだけですよね。うん、だからこの動画無料講義を出すと、あれ吉田さん講義来たぞみたいな、だからそう上がるわけですよ、わかります。であとはキャラクターを下に落とすことによって、ここのまあこれちょっと内容が良くないとちょっと伝わんない部分あると思いますけどねそうそう、まあここのね落差です、これを自由自在に使えるとファンは萌えポイントがいっぱいできるんで、萌えポイントがいっぱいできるんでそう、例えばそうそう、この前僕金麦研究所メンバーシップやってたんですけども、ただ酒だ、ここも面白いんですよね、ただ酒飲んでるんですよ、ただの酒飲みですよ、うめえとかね、ほうれん草めっちゃうめえとかね、あの肉うめえとか言ってるコンテンツなんですよ、わかります、コンテンツはね酒飲みコンテンツなんですよ。だけどそこでねなんかたまにいい話が出るわけですよ、そしたら萌えポイントですよ。だからその AK さんっていう人が、いやもうちょっと聞きたいですけどちょっと退出しますみたいな、心残しですみたいな、ちょっとモードに入って結構ビジネスのなんかちょっと話をしてたんですけど、だからそのなんだ酒飲んでてウィーってやってるんだけど、たまにふっと僕がモードに入って話した時にガッと入るわけですよ、あなんかいい話聞いたなみたいな、わ、ね、かります。これはまあサプライズというかね、まあ、まあ、まあいろんな言い方ありますけど、まあいいや、はい、ということで、まああんま教えてくれた人もね、この本当に多分ね教えてくれる人まあまあいないですよ、本当に大体、まあ、僕も全然作れますけど、あのこれですからもう文章の書き方になるんで、文章の書き方でみんなこれをやろう、やあのなんだ学ぼうとするんで、文章の書き方でこれ、しかもなんでこの情報がたくさんあるのかっていうと、ここにニーズがたくさんあるからなんですね。みんな文章が書けない理由は、文章が書けない、文章の書き方がわからない、商品を売る営業のステップメールの書き方がわからない、なんでこのニーズの情報がすごい多いんですよ。それそうですよね、だってこんな書き方じゃなくて誰がですよなんかまあまあ言わないじゃないですか、ってか教えてくれないですよね、誰がキャラ設定が大事ですよと。まあそれは事例とかね、今はこの今回の講義の中でもいろいろ言いましたけど、事例を踏まえてね、はい、だからねこうキャラ設定
マジ大事ですね。だから じゃあキャラ設定吉田さんどうすればいいんですかっていう話なんですけど、キャラ設定ね、キャラ設定をどうすればいいのかっていう話が出てくると思うんですけども、それはもう僕のこれは基準ですよ。僕の基準なんですけど、要は結局継続してこうやっていかないといけないわけですよ。でその例えば役者を演じるとするじゃないですか。でもその役者を演じた時にその役がずっとしんどかったらしんどいじゃないですか。江戸時代の役をやれって言われて、いや江戸時代の役あんま俺好きじゃねえなってなってると結構きつないですか。だからキャラ設定する時に僕はこの人面白いなんですよ。この人面白い、この人面白いっていうのを分解してお話しするとこのキャラ面白いなんですよね。わかります？このキャラ設定いいねっていう、わかります？だから R34 マガジンのマネタ、あのパクリポイントはアルファ君なんですよ。僕アルファ君めっちゃ好きなんですよね。こう神だなと思いますね、僕はね。だけどアルファ君の日記を見ても何が面白いのかわからない人もいるわけです。例えば昔ねお客さんで、あの吉谷さん全然理解できないですけどヒカキンってなんで面白いんですかみたいな。でその面白いポイントって人それぞれ違うじゃないですか。だから僕がアルファ君めっちゃ好きやねん面白いねんって思ってても、多分アルファ日記を見てもただバカなことやってるじゃだけじゃないですか、何これ学びもないしみたいに思う人もいるでしょ。僕は好きなんですよ。ただその違いです。だから自分がこういう要はキャラいいなとかこの役者いいなとか、それを自分でこれはあの見つけるとですね、見つけると、はい、でそれをパクるってことです。パクるパクる、もうパクれと、マネ、まあ、パクるっていう言葉が嫌なんだったらマネろって話ですね。だあなたは鳥山明ですかと、あなたは鳥山明かと、いや無理でしょ書けます？無理でしょ。だから僕たちができることなんかはもうあるもある、もう設定されたキャラ、あそれを真似るしかできないんですよ。凡人はね、凡人はもうすでに設定されてるキャラ設定役とか作られた役を真似るしかできないです。それを作り出すっていうのは正直ね天才ですね。うん、いや吉田さん僕は鳥山明ですと、明なんですみたいなね、まあ、自分で想像してキャラ作ってくださいなかなかキャラなんか作れないですから、いいなと思ったキャラを真似ていくパクっていくっていうのが僕のまあ今もやってることですね。うん、まああとはねもっとなんか深く言っていくと、この最初からキャラ設定ができればいいんだけれども、なんだろうな、例えばさっきセリフという話もあったわけなんですけど、最初からねその分かんないんですよ。だからいろいろねテストするとですね、テスト、もうこれ本当テストしてください。まあこれはいろいろ言ってますけどテストして、で反応が良かったらそれを使ってそれを定着させるっていう。だから僕のどうもーみたいなやつも最初からねそのセリフを僕が台本を考えて言い出したのかっていう話じゃないんですよ。でしかもどうもっていう言語もね別に昔からあっただろうし、だから僕なんとなくやってたんですよ。なんかちょっとテンション上げていかないといけないわけじゃないですか。僕動画撮るの嫌だったんで、だから自分でテンション上げていくしかなかったんで、なんかダマーみたいな入っていくとまあ嫌だけど入れる部分あったんで、まあ無理やりやってたんですよ。でそしたら吉谷さんのどうもいいっすねみたいなの来たんで、あこれ使おうみたいな。だから、まあ、最初はねキャラ設定もちろんねこんな感じっていうのはあるんだけど、そのセリフだったりとか分かんないわけですよ。まあ一語一句パクるんだったら分かんないですよ。コピその人が使ってる俺か俺以外かっていうのを完全にコピペしても、やっぱもう俺か俺以外かはローランドさんじゃないと伝わらないんですよ。だけどイメージはそんな感じ、じゃあローランド風イメージみたいな、じゃあこんな感じでいきたいって設定するんだけども、セリフは出てこないんですよ。だからそのセリフに関してはテストいっぱいいろいろテストしてみて、イメージだからジャイアンのイメージだったらジャイアンのなんか出てくるじゃないですか。わかります？でもこれイメージしてないとジャイアンのなんかも1ミリも出てこないですから。でそれでセリフをいろいろセリフをテストして書いてって、反応が出たやつを定着化させるっていう、まあ、これが一番いいと思いますね。うん、
まあ、最初から台本も書けないし、ただしイメージはできるはずです。イメージはジャイアンのイメージもできるし、静香ちゃんのイメージもできるし、スネ夫のイメージもできるだろうし、ね、おぼっちゃまくんのイメージもできるかもしれないですね。だからそれイメージがもうあるわけですから、それパクればいいでしょ。だってイメージできてんだから、それパクればいいじゃないですか。あとのセリフに関してはテストしていくって感じですかね。で、あと萌えポイント作ろうぜって話ですね。萌えポイントで、この萌えポイントが結構大きく、萌えポイントが溜まっていくとどんどん濃いファンになってきます。萌えポイントがね、高くなると、うん、はい、ということで終わりたいと思います。萌えポイント、金麦研究所いっぱいありますよ。たまにたまにね、ちゃんと話しますんで、うめえしか 言ってないんですけど、基本セリフうめえですね。うめえみたいな。いや、ほんとね、鹿児島のね、ほうれん草マジでうまいですよ。いや、鹿児島のほうれん草しゃぶしゃぶいいっすね。明日はねちょっと黒豚チャレンジしようかなと思うんですよ。200円ぐらいプラスすると黒豚買えるんですよ。明日は黒豚です。黒豚、はい、ということで終わりたいと思います。ありがとうございます。あっ。